し1種目しかできないとなったら胸トレ何をしますか？皆さんこんにちは、山本由伸です。今回は武田子さんから質問があるということですので、それに答えていきたいと思います。胸のトレーニングの動画をたくさん出してきてるんですけども、出すと結構トレーニングについてのご相談を書いていただく方が多いんですね。絶対にぶち当たるであろう悩みについて先生のお答えをもらうという形で進めていきたいと思います。はい、よくあるのがやっぱり胸の輪郭、全体的なボリュームと輪郭が欲しいっていう人が多いと思います。この場合の最適な種目は先生何でしょう？胸のですね、輪郭というのはこの外側のところだと思うんですけれども、はい、この外側とあと下のところ、うん、これでまたちょっと違ってます。はい、まずこの外側の方を狙うためにはしっかりと大胸筋ストレッチさせる必要があります。はい、ストレッチできる種目となるとやっぱりダンベルフライということになりますね。ダンベルフライでしっかりストレッチさせることでこの外側をつけていくことができるようになります。この下の方、はい、どうかと言いますと、この下の方はまあ腹筋とくっついてるんですけれども、うん、ダンベルフライがまあこのような、これは水平屈曲と呼ばれる動きなんですが、はい、この腹筋の方はですね、こういう内転と呼ばれる動きによって発達していきます。はい、こちらの方、こういう動きが起こるのって、例えばデクラインでのプレス、うん、リップス、あるいはケーブルクロス、はい、そして時々説明しているブルーオーバー、はい、このあたりが下の方をつけるのに役立ってくるということになります。ですので1種目だけで全てをというのはちょっと難しいんですけれども、はい、全体的に狙えるものの一つとしては、これ意外なんですけれども、ケーブルクロス、これは両方とも狙いますね。ケーブルクロスだとちゃんとストレッチもできますし、はい、このような内転の動きもできますので、もしケーブルクロスマシンがあれば、はい、それは非常に有効となってきます。あるいはですね、結構胸の方として下がどうしてもつかないという方とても多いです。こうダブルバイで上に上げてしまうとここがなくなっちゃうという人とても多いんですけれども、そのような方はプルオーバーですね、プルオーバーでこう肘を開いてやると内転に近い動きになってきますので、意外にプルオーバーでも下の方を鍛えることができます。このダンベルプルオーバーは過去に西井さんのコラボの時とかにやってますね、やってますね。ぜひ皆さんちょっと探してみてください。じゃあ胸の形2つ目なんですけども、これもまあ僕同じ悩み持ってます。胸の外側はついてきたんだけど、内側に見た時に薄いなって思ってしまう、このための種目が何がいいですか？これはですね、ダンベルフライを先ほどストレッチでやりましたけれども、収縮させたところ、ここでしっかり負荷がかかる種目としてはダンベルベンチプレスなんですね。バーベルベンチプレスだと上でここまで、腕と腕とが結構離れちゃいます。バーベルベンチプレスでもダンベルベンチだと最後までこのように負荷がかかる、ですので内側まで効かせることができるんですね。でよくダンベルフライとダンベルベンチプレスの違いと言われますけれども、ダンベルフライは外側の収縮、ダンベルベンチは内側まで負荷をかけることができると。これは何度もこれまでに紹介してますけれども、最初ダンベルフライだとこちら外側にこう開いていくような動き、うん、ダンベルベンチは最初から内側への動き、うん、とのような違いがありますので、内側のラインをつけたい方はダンベルベンチプレス、そして先ほどお話したケーブルクロス、はい、あれも最後まで収縮できます、うん、あるいはバタフライマシンなども最後まで収縮できますので、はい、そのような腕をしっかり最後まで閉じられるような種目、うん、ダンベルがなければナローベンチプレスとかでもいいです。スミスで過去に手幅を広くした後に狭くすって収縮させるっていう種目がありますね。はい、そのような感じでやりますと両方鍛えることができます。うん、フィジークとかの人に多いのかなっていう印象なんですけど、胸の上部が中部下部に比べてもインパクトが必要って言われる関係で、上部をとにかく最優先で強くしたいという方がいるんです。この場合は胸の上部はやっぱりインクライン系の動きになるんですけれども、はい、フィジークとかでしたら、まあ肩も一緒に鍛えてしまうということで、インクラインのベンチプレス、はい、インクラインのダンベルベンチプレス、そのあたりがいいわけですけれども、あんまり肩に効かせたくない、はい、大胸筋の上部だけ狙いたいという方は、インクラインのダンベルフライがいいということになります。どこを狙うかですね、はい、大胸筋上部だけを狙うんだったらインクラインのダンベルフライ、肩も一緒に鍛えたいのであれば、はい、インクラインのベンチプレス、インクラインのダンベルベンチプレスということになってきます。ありがとうございます。続いてちょっと体の痛みの悩みを抱えているケース2つ、まず1つが定番の肩が痛い、肩が痛い方の胸のトレーニングの種目。肩が痛くなる、まあ、原因の一つとして一番多いのが、まあ、ベンチプレスで上に下ろしてしまう、はい、そうしますとですね、こう 腕をこう上に上げた状態で、さらにこう内側にひねった状態で負荷をかけてしまいます、はい、これ一番肩に良くない、うん、どうすればいいかと言いますと、一つの方法としてはこうではなくて、このようなニュートラルグリップですね、うん、はい、ニュートラルグリップでダンベルベンチプレスをやる、うん、これだったらまず痛くないです。おそらく一番痛くないのはこう腕をこう外旋した状態、はい、
これでできるバタフライ、うん、まあ、今普通バタフライマシンというとこうバーがあってこういう感じになるんですけれども、はい、まあ、ちょっと探すとですね、こうして肘をバットに当ててできるようなバタフライマシンあります、うん、これだと外旋してやりますので、はい、これで肩が痛くなるってことはまずないと思います。そしてもしスミスマシンがあるんでしたら、はい、リバースのプレスもいいですね、うん、リバースですとやっぱりこう外旋した状態で、で下ろす位置も自然に下になってきます、はい、このような下から上に上げる屈曲ですので意外に上の方にも効かせることができるということで、うん、まあ、肩が痛いという方はこのあたりの種目をやっていただくといいかと思います。ありがとうございます。じゃあ続いてもう一個、肘の痛みですね。肘が痛いっていう人がどういう胸のトレーニングをしていくか。そうですね、どうしても肘が痛いというのはこう伸ばす三頭筋を使うような動きで痛くなりますので、はい、ダンベルフライでしたらまず三頭筋に来ない。確かに。ですのでダンベルフライをやっておけば、まあ、肘の痛みはそれほどないと思います。あとまあフライ系ですのでダンベルフライ、インクラインダンベルフライ、はい、あとは先ほどのケーブルクロスなどもそんなに痛まないかなと思います。で肘が痛くなるのはですね、こう下ろすときにこう下ろせばいいんですけれども、はい、ちょっとこう肘を寝かせてどうしちゃう人が入っちゃってですね、いたりするんですね、うん、こうすると間違いなく肘痛めてしまいますので、うん、そうならないように例えばスミスマシンを使ってしっかりと肘の位置を確認しながら、はい、手首の真下に肘が来るようにしながらやっていくというようなことが根本的な解決になってくるかと思います、うん、これはすごくためになる内容でしたね。もう一個ちょっと僕から先生に興味があるので聞いてみたいと思います、はい、過去に山本式ビッグ3っていうテーマでやりましたね。この時ベンチプレスを何に変えたか覚えてますか、はい、ディップスですね、はい、ベンチプレスとかスミスのベンチプレスとディップスでもし今先生が一般の胸をシンプルに大きくしたい人対象だったらどっちを案内しますか。そうですね、ディップスはですね人によってはうまくできないいますね、はい、わかります。意外にディップスのマシンがない、このバーがない人もいたりしますので、うんうん、あとどれぐらいまで下ろせばいいかとか、ちゃんとしたトレーナーがいないとなかなかディップス逆に難しいかもしれないので、ね、胸というより三頭の方に効いてしまうと、はい、どちらかというと自分としてもディップス胸の種目というより三頭の種目として捉えているんですけれども、まあ、そのようなことを考えますと初心者の方ですとか、うん、あんまり自分が指導しているのではないけれども大胸筋に鍛えたいというような方であればディップスはちょっと外すかもしれないです。山本ビッグ3の中には入っていたけども胸だけで考えだったらプレス系のベンチプレスとかも良かった。そうなりますね。ありがとうございます。じゃあ先生最後です、究極の質問をしたいと思います、はい、忙しくて今日は10分しかトレーニング時間がないんだけど僕は頑張りたいからジムに来ました、はい、胸をとにかく大きくしたいんです、今日何やろうかな。もし自分だったら、はい、ディップスです。これはちゃんとしたフォームで、はい、胸も三頭も肩も鍛えられるということで、うん、はい、自分でない例えばフォームとかもちょっと不安定で心配だというような方の場合でしたら、うん、はい、多くの方にお勧めできる種目として、はい、スミスマシンのナローベンチ、はい、これはいいと思います。まず安全に高重量が扱える、はい、そして大胸筋だけでなく肩も三頭も鍛えられるということになりますので、例えばスミスマシンでレストポーズ法でやったりとか、はい、いろんな方法があると思いますので、うん、前に日清さんとコラボで、はい、まあ、スミスマシンのもう上の方に下ろすギロチンですね、ベンチやってからちょっとずらして普通にベンチナローベンチというのもあると思いますので、はい、スミスマシンのナローベンチ高重量で安全、うん、多くの筋肉を鍛えられるという点で多くの方にお勧めできるかなと思います。ここでスミスの通常の手幅のベンチじゃなくナローにするというのは使う筋肉の多さですか。そうですね、やっぱりナローでやった方が大胸筋だけでなく三頭筋も鍛えられますし、うん、やっぱり怪我しにくい、うん、安全に鍛えられます、まあ、ナローベンチというのは普通のベンチよりもちょっと狭いとナローになりますので、はい、まあ、結構ナローって言っても幅が広いんですね、肩幅かちょっと肩幅より広いぐらいでもナローベンチと言われます、うん、ですのでこの辺りの手幅でやっていただければと思います。いくつか質問をしていきました。今日の内容は他の動画で上がっているものがあります。スタッフがですねまとめを概要欄に入れてくれると思うので、この動画見て気になったものはぜひですね飛んで内容を確認してみてください。今回は大競技に関するさまざまな質問について答えていきました、はい、面白かった、興味が持てたという方はチャンネル登録と高評価の方をよろしくお願いいたします。それでは次の動画でお会いしましょう。